なめろうめ。なめろういいですよね。うん。
うまっ。結構体に優しいキャンプな気がする。こってりしたもん食ってない気がする。確かに今日みんなたまたまマインドもじゃんじゃないですか。和も安倍も酒少なめだし安倍もなんだ僕前回ガッツリ揚げ物だったんで今日やめとこうって思ってあ、それマックスいるよ。マックスでいい？マックスいいべ。カレー食っていいべ。おっす。おっす。こっちで吠えてるっすよ。ほうほいっちゃう。大きくできます。ああ、奥さん行っちゃった。逆にそういう上育てればいいリーグあったよ。